危ないですから、黄色い線までお下がりください。まもなく2番線から列車が発車いたします。危ないですから、黄色い線までお下がりください。2番線から JR 大府本線17時20分発新青森浪岡川辺方面普通列車弘前行き発車いたします。青森を出ますと次は新青森に停まります。まもなく4番線から大府本線特急列車スーパー白鳥40号新青森行きが発車いたします。ドアが閉まります。ご注意ください。まもなく4番線から大府本線特急列車スーパー白鳥40号新青森行きが発車いたします。ドアが閉まります。ご注意ください。